はい、こんにちは。こんにちは。どうも。どうもです。ババさん。はい。ババさんって言っちゃった。チームウェルドのワークスドライバーですよね。はい。はい。総長。総長、チンピラノです。よろしくお願いいたします。お願いします。皆さんね、結構総長のことをご存知だとは思うんですけれども、はい、もう少しね、人間的な部分をまず深掘りしていこうかなっていうところで、はい、好きな、例えばラジコン以外の趣味って何かありますか？結構カラオケだったりとか。え、マジですか？はい、意外に歌うっすよ、これ。結構いろんな人と行ったりするんで、なるべくこう幅を広い感じで、まあそんなに、意外にスマップとか得意だったりとか、あ意外に X が得意だったりするんですよ。セイエニシングとか、ああいうに行けますね。くれないだったりとかね。あんな高い声出るんですか？実は出るんです。まあ最近はでもね、うん、映画鑑賞だったりとか、基本的にはね、うん、サスペンスとか。ちなみによく聞く音楽とかは、やっぱりね、いまだに X 聞いてたりとか。ヒデが死んだ時に、築地本願に行ったっすもん。あ、総長っていうと、はい、ちょっと怖いイメージがあるんじゃないのかなっていうのはちょっと思っちゃったんですけども、はい、実際どうですか？もうなんだろう、もう人のことを常に一番に考え、ラジコンやってても、まあ、人のことを常に考え、まあ、楽しんでもらって帰ってもらう。自分で言ってしまうのもなんなんですけど、はい、意外に感謝されることの方が多いです。優しくね、いろいろ教えてもらえると、うんうん、例えばやっぱり最初サーキットとか来る人とか不安が多いんで。そうですね、うん、自分なんかは、うん、まあ、やっぱりその初心者だったりとか、もうやっぱりその、まあ、お世話になってるサーキットさんだったりとか、うん、まあ、やっぱりそういうところに、ね、来てもらうっていうのが一番じゃないですか、はい、でやっぱりそういうところに入ってきた時に、まあ、やっぱりその、ね、何も知らない状態で、うん、基本を始めるわけなんで、はい、でまあ、やっぱりすごい恐縮な感じで入ってくるんですけど、うん、まあ、そこをやっぱりね、その一発目にこう温かく迎えてあげることによって、うん、あ、なんかサーキットにとっても、うんうん、あ、このサーキットってすごいいいなって思ってくれたりだったりとか、はい、うん、まあ、サーキット側の方にも、うん、まあ、メリットがあるし、うん、まあ、自分的にもその気持ち的に、あ、なんか楽しんでもらえてるのかなっていう感じは、うん、どちらかというと最近はその、まあ、奉仕っていうのかな、なんて言ったのかな、うん、その相手のためにという活動、そうですね、まあ、まあ、相手のためにっていう思いでやってる時が多いのかな。そうですね、うん、まあ、もう自分はやっぱりね、もう散々やってきたし、経験値だけはまだ長いんで、でもね、やっぱりその自分一人の力だけだったらやっぱりそこまで長くは続けられなかったと思うし、はい、もうラジドリ歴で言ったらもう来年、来年でもう20年になるんですよ。やっぱりその20年の中では、うん、まだ生まれてない子たちがね、はい、うん、その当時には生まれてなかった子たちが、うん、まあ、今すごい未来に輝いていってる感じの子たちが多いんで、今若い子やばいね。やばいですね、うんうん、まあ、そういう点ではね、本当自分なんかをこう踏み台にしてって上がっていってくれるっていうのが、うん、今後の未来につながるみたい。でもね、総長なんかいつも話しててすごい優しいなっていうのはね、思うんですけどね、ビジュアルでね、ちょっと損してますよね。いや、そこね、あえてビジュアルを悪くすることによって、その話すじゃないですか、で、その時のあ、ギャップ萌え、まあ、ギャップ萌えを狙いつつ、で、ギャップ萌えがあったからこそ、よりね、こう、いい、すごいいい人じゃないかっていうような、あれになる。総長、いつもどこのサーキット行くんでしたっけ？最近は RC オアフさんっていうところが、はい、一番お世話になってる感じです。オアフのそばにローソンがあるんで、うん、ローソンのスイーツは美味しいです。あ、はい、今ハマってる一押しのスイーツはちょっとやっぱ年を取ってきたせいか、和菓子系、はい、よもぎまんじゅう、ああ、はいはい、あれのが結構好きです、ね、なるほど。俺は肉好きなんですよ。あ、肉大好きですね。そういやね、あのアメブロン乗ってるなんか見て、なんかいい焼肉ばっか食ってんなこの人みたいな。そうですね、お金かけてるちょっと、ね、お金かけてるんだ。あ、なるほどなるほどお金かけてますよねそのどんなお肉が好きですか？結構年を取っても、俺普通に全然カルビ食うんで、最近は食べ放題でも、うん、あえてその金額の高いのを選んどいて、はい、大体そういうのっていい肉があるんです。で、そういうのばっかり食べる。やっぱり総長にみんな憧れるんだよねいや、まあ、それは、ね、あの自分がそうですということではないので、うん、ね、総長と一緒にみんな走りたい人いっぱいいると思うんでね、気軽にね、いろんな場所行った時には走りたいですよね。全員と走ってからインタビューしてくれ。でもね、全国のラジドリーファンと走るみたいな。でも基本やっぱり走るのは大好きなんで、ええ、多分楽しませることはできる、うん、転がすの上手ですよ、うん、大丈夫うま
まいうまいまあでもサービス精神ですよね、はっきり言ってそういうのは。まあでもそうですよね、うん、でもそういう心がなかったら、うん、ワークスドライバーなんてやれないかも。ああ無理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 、うん、結構ねワークスドライバー憧れる人とかいるんだけれども、絶対うまいだけではなれるものではない、うん、ああなれないなれない、うん、だから昔やっぱりそのね、あの一番最初にワークスドライバーになった時に、うん、まだ世の中になかった時に、うん、もうただ物がもらえるからワークスドライバーになりたいとか、うん、いいねみたいな気持ちの人が結構多かったんですけど、うん、本当にそういう人たちを初めてドライバーとはっていうのをちょっとやってみたいなと思ったことがある、うん、あまあ、やっぱりそのサポートとかを受けると舞い上がっちゃうじゃないですか。そうそうそう、うん、でそうするとちょっと、うん、ね、天狗になっちゃう人も結構いるんで、うん、まあ、俺はサポートしてもらって当たり前みたいな。前田ちょっと調子悪いなみたいな。そうまあ僕はあえてはっきり言ってみますね。総長が、まあ、まあ本当に伝えたいことを最後に一言言ってもらおうか。ラジドリっていう趣味っていうものを、はい、やっぱりそのね、これから始める人だったりとか、うん、まあ、またその輪をどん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 広げていけるような、うん、その活動ができればいいなと思うし、うん、まあ、より多くの皆さんと絡むことによって、ええ、まあ、自分自身も成長したいなと思うし、うんうん、まあ、やっぱり今なんかはね、あの、すごいオーバードーズっていう本当にラジドリのブランドでお世話になっているので、はい、まあ、その名に、ね、恥じないような、うんうん、活動をしっかり続けていきたいなと思います。あのいろんな人と交流することによって、あの学びもたくさんありますからね。もう日々勉強ですよね。そうそう、もうラジコン、ね、自分も昔やっぱり解いてたことがあって、うん、もうやっぱりそのラジコンはラジコンだけの趣味ではなくて、まあ、ラジコンで人生を学べるぞっていう、はいはいはい、よくみんなに言ってました。あ、はい、あの語ってたんですね。語りながら引き出したら止まらない。ここまでね、うまい子たちがいるとね、本当にこう自分の存在意義って大丈夫なのかなって思うことが結構多かったりするんですよ。その成績的なものとか、そうそうそう、まあ、やっぱりその、ね、成績関係ないよって言ってくれるのは、うん、メーカーの、ね、気持ちであって、うん、やっぱり自分としてはやっぱりその、ね、自社製品の優秀性っていうのを、うんうん、そのね、結果として、はい、やっぱり結果が出るものって、うん、なんかあやっぱりいい商品なんだってやっぱり思う人が多いと思う、うん、はい、まあ、その辺のためなんかはやっぱりその、まあね、エースの量だったりとか、うんうん、やっぱりそういう子たちがすごい頑張ってくれてるんで、うんうんうん、まあ、その反面やっぱり自分なんか本当になんか雇ってんのかなって思っちゃったりとか、ね、周りはそんなことないよって言ってくれるんで、うん、あ、言っておきましょうか、そんなことないよって皆さんね、総長に会ったらケーキを持っていきましょう。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。どうも。どうも。